こうですよ。ちょっと失敗しちゃったよ。何してんの？斜めに立つ。すげえ地味だけど。斜めに立つ。地味だけどちょっとすごくない？すげえしんどいけど足。斜め立ってなくなる。もう見てみよあれほらあそこ超斜めじゃん。本当だ。あきついきつい。きついもうやってみろ。え、もうやってんの、うん、いやいやいや、首出してるんだけど、まあ、よく見、お前のいやいやいや、首出してるだけもう一回やってみ、こっから、うん、もう、つま先でグーッとちょっと斜めになってる取ってみ、じゃちょっと取ってじゃん、もういや、だってこれはまっすぐやんないとさ、わからないじゃん。あ、まあ確かになってるね。あ、しんどいしんどいしんどい。あ、なるほどね。ちょっと耐えなきゃいけない、結局。じゃあいくよ。腰だけやん、それ。腰もまっすぐ、ちゃんと腰もまっすぐ。腰がこう、君今ちょっとこう出てる。上半身だけやん。ただの気持ち悪いおじぎだよ、これ。君がやってる。腰はちゃんとまっすぐのまま、こう。近くて見えないやん、みんなそこでやったら。お前、上半身しかこんな近くでやってる。わかんねえだろ。あ、そうか。こうね。斜めに立ってないじゃん。だから撮ってるじゃん一瞬だけ。いやいやいや、お前それ言ったらもう、いくらでも撮って、いくらでも撮ってるやん。一瞬だけ撮ってる。めちゃくちゃで。ちゃんとやってだから。ちゃんとやってるよ。ちゃんとだから耐えてだから。耐えてるんだよ。耐えるとこでこう。耐えないんだよ。こう押すなよ。押すなよ。やったら別だから。あ、いいよ。あ、そうそうそう。ほぼまっすぐ。ほんのちょっとだね。一度ぐらい。無理だよ。できるだけあとでこうしないもんよ。もう要は足をできるだけ内側。つま先を違う。つま先をまっすぐにする。でまっすぐにした方が面積がこう大きいから。何してんの？これを編み出したのは全校集会とかあるじゃん。学校で暇すぎてなんかどうしようかなってずっとこうやって。いやいやでも真面目に聞いてるから注意はされないから。いやいや意味わかんない。それ何のために。いやいや必要ある。これいやないよ。ないでしょ。一切ないよ。特技でこれやる必要ないでしょ。斜め立ちができる。これ以上俺いけないもん。あでも斜めだ。あいやいやそうそうできてるんじゃん。できてる。だから足をハの字でこうしちゃうと、うん、前この行きがちだけどこれもうまっすぐ倒れる方向に足をトゥンってまっすぐにしていこう。いや何だから。いや正面じゃ斜めか分かんないから。言っとくけど。あ素晴らしい。あちょっとでもこれ裏フラフラしてるな。どうもうちょっとさっきよく言うけどもうちょっとほらほらほらハの字になってるから。ほら足ハの字になってる。足ハの字だよ。足まっすぐ。はい。いやいやいや、できて。だから何なんだ。斜め立ち教室なんで。いやそんなに斜め立ち教室誰が通うんだよ。月謝8000円です。いや高すぎる。だったら体操教室行くよ普通の。いやいや、え、なんか、え、なにここだけなの。ここだけなの。いや無理だからだって。多分まあまあまあでもそういうことよ。そういうことで、これができたら何なのさ。ん朝礼の時に、うん、俺斜めに立ってるってできる。みんながまっすぐ立ってる中、俺だけ斜めに立ってるってできますっていう。それいらないでしょ別に。月下車8000円だ。いらないって高いんだよだから。普通の体制教室ぜひ通いたい方はぜひ来てください。